公園で座ってます。はいはい。はい。去年。はい。あ、はいはいはい。あ、なんか、そういうのがあったみたいですね。はいはい。はいはい。ああ、なるほど。はいはい。あ、はいはいはい。はい。あ、大丈夫ですよ。はい。はい。あ、はいはい。あ、わかりました。はい。あ、はいはい。あ、なるほど。今日ではなくてね。あ、はい。はい。あ、わかりました。はい。あ、はい。よろしくお願いいたします。はい。
の話聞いたらいいの？じゃあおつの話なに？聞いていいよ。なに？あ、ゆうたほら見て、ゆうちゃんの好きな橋があるよ。橋渡らない？ほら、すずちゃんが先に渡ってるよ。
咲いてる？汚い。
す。